ご視聴いただきありがとうございます。八野でございます。今回も犬系のミームコインの解説動画になりますけれども、ドックバースって書いてありますか、同時バースですね。同時バースというね、ミームコインのプレセール情報になります。なのでいつもね、無料の暗号通貨フォーセットとかマイニングアプリ解説してますけども、今日は有料になりますのでね、投資購入する方はご自身の責任で購入いただければと思います。それでは先にね、免責事項ですけれども、この動画はですね、情報提供を目的としています。こんなコインありましたよというね、情報提供ですね。なので今回解説するトークン、暗号通貨がね、買った方がいいですよとか買ってくださいとか、そういった感じで推奨しているわけではありませんので、そこね、注意してください。あくまでも情報提供と、あと YouTube なのでね、エンターテインメントを目的としてますのでね、価格が必ず上がりますよとか、そんなことはね、私も全然わかりませんので、購入する場合はね、ご自身の責任で購入していただければと思います。じゃあね、ちょっと見ていきたいと思いますけれども、まずですね、ここにライトペーパーとありまして、でライトペーパーね、あるんですけども、ライトと言いつつ結構ねページ数ありまして、はい、15ページくらいありますと。でただですね、書いてあることね、内容を見たんですけども、まあほぼほぼホームページに書いてあることと一緒かなと思いますので、ホームページ見ていただければ、まあライトペーパー書いてあることと同じかなと思います。で今回面白いのがですね、この同時コインが、マルチチェーンでねやっているということで、イーサリアム、バイナンスコイン、ポリゴンマチック、ソラナ、アバランチェ、これ何ですかねマークだけでごめんなさい、わかんないんですけど、この6つのチェーンでこの同時バースというね、コインをね、出すということなので、で購入方法もですね、今まだ3つしかないんですけれども、全部で6種類のコインから購入できるということですね。まあベースはイーサリアムなんですけれども、一応ね、あのマルチチェーンということで、どのコインで買ってもどのチェーンでも受け取れるということになるようです。はい、ね、コスモザチェーンホッピング同時ということで、崩壊する超新星によって生み出されたコスモザ同時は、暗号通貨宇宙の星々の間をハイパージャンプするユニークな能力を持って生まれました。イーサリアムとソラナを横断する彼の長年にわたる航海は、同時ミームを団結と創造性の象徴に変え、同時バースを生み出しました。現在コスモは同時バース保有者が最高の暗号チェーンを自由に横断できるように、チェーントラベル能力を共有する方法を発見しました。なんて良い子なんだろうということで、イーサリアム、BNB チェーン、ポリゴン、ソラナ、アバランチェ、ベースと、ベースっていうんですね、このマーク、はい、の6つのチェーンでね、発売されるということですね。はい、でマルチブリッジユーティリティということで、まあ、6つのチェーンでね、トークン購入できますよと。でロードマップ出てまして、ちょっとねこれ私ね、たまたま見つけたからなのか、まだ出たばっかりでね、ここに契約書の作成って書いてありますけど、コントラクトですね、コントラクトアドレスがねまだ出てないので、暗号通貨自体まだ存在してないと思います。まあプレセールなのでね、はい、先に資金集めて後で暗号通貨作って配るというものになるかと思います。はい、でウェブサイトが今公開されて、これからねコントラクトを作って、ソーシャルタンネルの誕生と。はい、で監査受けてプレセール、もうプレセールも開始してますけどね、コミュニティ作りと。はい、でその後マーケティング、コインマーケットキャップ、コイン月光に、まあ、載せてもらって、で DEX に上場するんですかね、 DEX に上場して、その後セックスに上場すると、まあ、いうスケジュール考えてますと。でトケノミクスがですね、プレセールが 15% しかないので、はい、15% しか買えないので、これがまあ希少性になって価格が上がればいいですけどね、ちょっとこの辺は、はい、どうなるか分かんないですと。ただね、やっぱりあの先ほどから申し上げているようにマルチチェーンということで、ね、ソラナ、BNB、ベース、ポリゴン、アバランシェでも要求保存取引できるということなので、これ結構ね、はい、結構あのイーサリアムだと手数料高くてね、嫌なんですけれども、で買うとき BNB で、やっぱりねコインを請求するときはイーサリアムで手数料取られるっていうのもちょっとね、なんか嫌な感じなんですけども、今回はね、例えば BNB で
チェーンで買ったら BNB で要求できるということだと思いますので、これはね取引手数料的にも嬉しいかなと思います。はい。で、購入する方法はということで、まあ、ウォレット接続して、ね、ネットワーク選択してトークンを購入すると。で、購入した後で、まあ、コインができたらクレームですね。はい。で、よくですね、私の YouTube 動画のコメント欄にもたくさん質問あるんですけれども、これですね、プレセールトークンいつ受け取れますかということで、はい、プレセールの購入が完了すると最初の DEX リストに掲載される前に同じウォレットを使用してトークンを請求できるようになります。請求日と上場日は当社のソーシャルメディアアカウントで発表されますということなので、ね、トークン買ってすぐに、ね、もらえるということではないので、ここね注意してください。結構ね、なんかウェブサイトとか動画見ないで、ね、トークンもらえませんってコメント書いてる方結構たくさんいらっしゃるので、ちゃんとねウェブサイトを見ていただいて、はい。で、ね、購入してもすぐもらえるわけじゃなくて、まあ、上場のちょっと前くらいに、はい、請求できるということになりますので、詳しい日程とかはねソーシャルメディア、ツイッターとかテレグラムとかを見てくださいということですね。はい。で、まあ、ついでに同時バーストは何ですかということで、初のマルチチェーンミームコインであり、コスモザ同時がすべての最大のブロックチェーンに同時バースをもたらしますと。はい。で、プレセールに参加するには6つのチェーンですね、から購入できますよと。はい。で、同時バースステーキングとは何ですかということで、まあ、ステーキングもできますよと。はい。で、サポートね、このコンタクトアットマーク同時バースと対応に電子メールを送信してくださいということなんですけども、ちょっと気になったのがここですね。はい。パナマにオフィスがあるということで、これ本当にねオフィスがあるかどうかっていうのを Google マップでね住所検索してみたらちゃんとねありましたと。はい。これが、これですね、クレディコープバンクっていうところですかね。はい。これがこれですね、クレディコープバンクということで、なんかビルのね、多分3101っていうことで31階なのか3階なのか、はい、そこにオフィスがあるみたいですと。で、ここにですね、はい、ね、施設の、ね、URL があったので見てみたら、なんかこんなモカっていうね、はい、これがモカっていうビルの名前なんですかね。はい。なんかこれを見てると、なんかね、ちょっとこういうブログヒントとかいうことなので、なんかメディアの事務所なのかなということで、多分このウェブサイトを作ったメディアなんですかね。はい。ちょっとこの辺は、はい、わかんないですけど、気になる方はね、こちらのコンタクトにメールして確認してみてくださいと。でですね、やっぱりですね、こういうのね、怪しいなということで、いろいろ、Google で検索したんですけれども、ちょっとね、やっぱり情報が早すぎたのか、まずツイッターですね、ツイッターが17フォロワーということで、全然フォロワーいないじゃんと思ったんですけれども、どうやらこのツイッター自体が作られたのが9時間前とかね、そういう感じなので、なんか出来たてほやほやのウェブサイトみたいですと。はい。で、結構いろいろね、この同時バースで検索したんですけれども、結構なんか昔も同じ名前でね、まあ、コインがあったのか、これはですね、2021年の1月ですね、はい、もう活動終わって、2021年で投稿終わってるんですけども、なんか同じ名前のコインが出てくるので、ちょっとね DYOR 自分ご自身でね探すとき注意してくださいと。で、これも同時バースっていう名前なんですけども、これもちょっと古いんですかね、ね、2022とか書いてあるので、今どうなってるかちょっとわかんないですけども、まあ、こういう同じような名前のやつが出てくるので、はい、ちょっとご自身で調べるとき多分ね情報がねまだ出てないんじゃないですかね。海外の YouTube とかも調べたんですけども、ね、まだ出てなくて、で、これも同時バースで見つかったんですけども、3年前の記事ということで、今回のものとは違うということなので、ちょっとね、あまりにも早く情報を見つけすぎて、他のね、情報を探せないっていう感じなんですけども、ちょっとね、不安な方は1週間とかね、待っていただいて、情報が出揃って、他の人の情報を見て、ね、うん、大丈夫だなと思えば買えばいいし、ちょっと怪しいと思ったらね、購入を待ったりとかね、その辺は皆さんにお任せしますので、はい。まずはね、まあこういうね、コインがありましたよということで、今ね、暗号通貨市場盛り上がってますし、ミームコインぶっ
っちゃけですね、あのバブルだと思うので、まあ買えば上がる感じなので、本当に上がるかどうかっていうのはわからないですけどもね、一つ言えるのは今暗号通貨市場がかなりね半減期で盛り上がってますよっていうのと、ミームコインね、今まで私が解説してきたやつもなんか3倍4倍とかにはねほぼほぼ上がってるので、そういうところを期待して、まあね、あの本当にお遊び程度でやっていただければいいんじゃないかと思いますので、はい、ね、面白そうだなと思った方はぜひね購入してみていただければと思います。はい、お知らせになります。サラリーマンで仮想通貨をやってる人のためのオンラインサロンを立ち上げました。周りに仮想通貨の話ができる同僚や友人がいないという方、もっと深く仮想通貨のことを話したい方、サラリーマンじゃなくても入会できますので、詳しくはねこちらの動画を見ていただいて、サロンに入会していただいて、仮想通貨、特にですね新しいコインについていろいろと情報交換できたらと思います。いつも動画をご視聴いただきありがとうございます。今回の動画が良かったよ、ためになったよ、役に立ったよという方はいいねボタンをお願いします。またこのチャンネルでは無料でもらえる暗号通貨情報をお伝えしていますので、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。